先日うちのリビングにいるとどうも体がじんわり暖かいんですよ。ソファーに座っても足元からふわーっと温まってくる。外はあんなに寒いのに変だなと思ってふと上を見ますとね、コロナのエアコンがついてたんですよ。コロナエアコンリララで冬も快適に過ごせますというお話でした。